この剣は友のために。祈ってんのか、光。やめとけよ。そいつらは砂の中にいねえ。今頃祈ってなどいない。同じ理想を胸に死んだ者たちがいると。この剣は時間だ。行こう、リツ。ビビんなよ、光。そのまま返す。俺は成り上がるんだ。天に届くくらい上まで。こんな地べたで死んでたまる。心強いなリツ、進むぞ。布告のために。いざ。ふっ、今だ。行くぞ。せい。このまま進むぞ。おう。よし、光殿の活躍で敵がひるんだ。今こそ好機で。時は来た。我ら九国が砂漠の覇権を握る時だ。無限殿が率いるのは九国が誇る最強の兵。荒れ狂う風となり、南の軍勢を散らしましょう。そして交尾で木を伺う砂たちが一気に。風が開く道を砂が舞うの。火山、灰、戦場のすべてを見通す。その五分。戦に運などない。あるのは弱者の屍の上に強者が城を築くのだ。吹き潜め布告の砂。下船な南の民どもめ、力の差を鬼神のごとき。あれが
の赤き鎧。アゲハ。は。脆弱な。その程度か。南の民どもよ。自分隊長、光振り返るな。進め。光、光、無事か。我らは気高き九国の砂、ひるまず舞い。背中は任されたぞ光。ではこちらも任されよう。どう攻める？投げ払う！こちらの番だな。これでどうだ？攻める。はっ！ここからだ。せっ！はっ！待て、リツ。勝負はついた。無駄に血を流すことはない。光。来たな。あれが敵の総大将。散っていった友のため、負けはせぬ。己屈国、我ら同胞。行くぞ、見なよ。背中は任せろ。いざ。会心の槍。どう攻める？我が信ずる槍よ。見えた。やってやる。しゃあらせ。飽きたぜ。はっ。行くぞ。使わせてもらう。いざ。か
会心の槍。どう攻める？やっ、やってやる。しゃあせ。行くぞ。まだまだ。どう攻める？こちらの番だな。いや、もらった。やってやる。いや、なぎ払い。ここからだ。ふっ、よし。世辞はいい。剣が錆びる。終わりだ。まだだ。覇権をやる。貴様ら。兄上、軟弱めが敵に情けをかけるとは。敵将は討ち取った。陛下、この栄光を得るため多くの血が、しかしよくぞ勝ち取った。無限光、南が下り敵はついえた。苦国は栄華を極めるだろう。陛下。光よ、兄上、敵将が今はに我らを呪われし一族と。やはり我らは。貴様はクケの純血ではない。気に。兄上も聞こえるのですか？無限将軍に栄光。その体験により苦国は勝利へ。貴様もよくやった。名を覚えておこう。リツ・ミシオと申します。光よ、貴様は甘い。お前は強えよ、光。敵将を追い。何を言う。皆の力だ。幼い頃から
一度も剣でお前に勝ってね。王子なのに実力で兵の分隊長まで任されてよ。下民での俺から見りゃお前は雲の上を歩く。リツ、何を言う。俺はずそうかよ。また死に損なったな、光よ。長い戦いだった。失った同士に勝利を捧げよう。共に戦えて光栄だった、雷鳴。我ら名家は苦国の槍。おや、もう一人の功労者をお忘れか。忘れぬさ、火山。そなたの策あっての勝利だ。勝利こそ至上の美酒なり。今宵の酒はうまいぞ、光殿。いや、祝杯をあげるにはまだ早い。戦はまだ続く。それまでは辛抱だ、火山。やれやれ、光殿は相変わらず真面目だな。すべての戦に決着がついたとき、改めて杯。ああ。様、今日もほっとくと日暮れまで稽古やるからな。許せ、平和な証拠だろ。違いね。光様、俺にも教えてくれよ、剣。いいだろう、棒切れとて抜いたなら容赦はせんぞ。筋は悪くない。次は脇を締める。ああ、およしなさい殿下。下民に剣を仕込むなど。俺の友に何と言った。何が友ですか。下民は腐った飯を漁る国の恥です。同じ苦国の民だ。侮辱するな、決して。失礼を。
うちの領主様をなめんなよ。光様、俺らを大事にしてくれる最高の領主様だ。礼には及ばぬ、民あっての国だ。光様、どうした月。酒場で喧嘩です。相手は無限様の兵でして。わかった、すぐに行こう。誰だと思ってる。無限将軍の兵隊長様だぞ。戦は終わったんだ、兵隊がでかい顔すんな。無礼な客らしいな。光様だ。城を追い出された光王子か。格下げってやつか。王から見放されたな、王子殿。てめえ、言わせ。王はもうご老体だ。生き。もうじき、無限将軍に王座。わかったら酒をつけ。俺は無限将軍。騒がしいな。
なんだ？騒ぎたいなら俺が相手になろう。その剣抜いたのなら覚悟。いざ行くぞ。これでどうだ。ここからだ。会心の槍。九国の誇りとともに。まいった。さて、さすが邪魔したな。酒を楽しんでくれ。光様。礼などあなた様が城下町の領主になられて本当によかった。見てください、皆の顔を。ご無沙汰しております、殿下。弁慶？そなたが一人で城下に来るとは何かあったのか？殿下、何も聞かずに西の城郭へ降り入ってお話がございます。わかった、行こう。それでは西